あら、もしかしてそろそろ最後？ああ、こちらに来ることを希望している人は現状これで全員だよ。駅の方にもストーブと食料は置いてきた。あれでしばらく持つだろう。了解。みんなお疲れ様。じゃあ手当てが必要な人はこっち、大丈夫そうな人は奥に進んで。炊き出しやってるわ。おお、そうだろそうだろ。なんてったってうちの貴公子たちが作ったんだ。思う存分あったまっていけよな。ちょっと待て、確かにイシュガルドで使われてるやつの図案はもらった。だが作ったのはうちの職人連中だっただろうが。細かいやつ、まあいいけどな。うちは室内もポッカポカにしましたし。ああ、それも手貸しただろうが。頭までポカポカか。なんだよ偉そうに。っていうかお前が作ったわけじゃないだろ海賊。その言葉そっくりそのまま返してやるよボンクラ貴族。何をやるか。負けるからやりません。おい、うん、お前も食え。悪いものは入ってない。俺はアラミゴから来たが、つい最近まで帝国兵だった。ガレアンの上官といつも同じ飯を食ってた。アジムステップ風の温まるスープらしいよ。私も初めて食ったけど案外うまいね。少し味が濃すぎる気もするがな。ああ、あんたのとこと比べるとね。生きててよかったな。
この光景を眺めていると夢の中にいるような気がしてくる。粒子戦争が終結した時もこんな心地だった。朝目が覚めるたび、どこまでが事実だったのかとわからなくなったものだ。やっと最近慣れてきたのだがな、貴公らと来たら待ったなしで次の驚きを引き連れてくる。本当に貴公と暁の血盟がいなければ、人と竜、あらゆる種族は引き裂かれたままだっただろう。グランドカンパニーエオルゼアが結成されることも、この派遣団が提案されることもなかったはずだ。次は私たちが彼の涙を後悔に変えぬよう尽力したいと思う。ああ、派遣団に加わったエオルゼアの一員として、ガレアンの血を受けた者としても誓おう。本当に奇跡のようですね。私たち民衆派がついぞ届かなかったものだ。無念に思うか。道半ばで散ったものが思い出されて寂しくはあります。ですがなぜか温かい。そうか、そうだな、私にも覚えがある。どれほど寒くとも不思議と凍えない夜があるものだ。我の国と、ガルマル帝国第二代皇帝、マルス・ガルマル。皇帝、陛下。エーテル放射です。いけません。すぐに彼らの保護を。お待ちください、英雄殿。なんて。あなたはどうぞこちらへ。殿下がお待ちです。
実験成功していますな。時間はないかと。すぐにしたく。ほら、そろそろお目覚めになってくださいな。おはようございます。こちら、冷めないうちにどうぞ。あはは、兜を外すときは気をつけて。まだその体に慣れていないでしょうから。いかがです、魂を別の体に移し替えられた気分は。ほら、あなたたちにアラミ語で倒されたアウルスとかいう魔導騎士がいたじゃないですか。彼の残したブレインジャックなる技術がなかなか面白かったので改良して使ってみたんですよ。そしたら殺し屋になってしまって、おちおちディナーも楽しめないじゃないですか。いや、私なりに気を使ったと申しますか。あなたは殿下の友でしょ。だったらせっかく近所まで来ていることですし、友らしく食事に誘ってはどうかと提案したのですよ。そしたら返事がなかったもので、ぜひにと解釈いたしました。不愛想な息子が友人を連れてきて、お父上も感無量のご様子だ。何、難しいことじゃないですよ。ガレマール帝国では一切の信仰が禁じられている。故に神おろしに足る強大な存在を思い描けないとされてきました。でも、あると思いませんか？彼らが恐れ、敬い、すがるもの。そう、自身の国家、その象徴たる皇帝です。昨今、帝国には悪い風が吹き通し、伝説の初代皇帝が見まかられ、族州では独立運動が盛んになり、新たな皇帝が殺されたのを機に内戦まで起こり出した。となれば民草は願うでしょう、強く揺るぎないガレマール皇帝が立つこと。その切なる願いをバリス殿下の体に下ろして差し上げたのです。そうして権限せし者はまさしくガレマールのアニマと呼ぶにふさわしい。皇帝とは民草を服従させる者。広域にエーテル放射を行う力はまさにその現れです。それによって帝都に富と権力が集まってくるという概念も利用して、各地からエーテルを集積してもらいました。終末の塔と呼んでいただいているものは、アニマの一部を核として作り上げた端末なのですよね、殿下。
お前はすでに買ったことのある獲物に興味があるか？ないだろう。せいぜい毛皮や肉欲しさに淡々とほふるだけだ。俺に対しても同じこと。あの庭園で勝敗を決した時から取るに足らぬものと感じているのだろう。それは構わぬ。しかしお前に気がなければ前回を超える一戦など到底果たせまい。俺は牙を研ぐと同時に再びお前をその気にさせる必要があったのだ。英雄、それは絶望と悲嘆が渦巻く場所に現れ、命を賭して戦うものだという。故にあれこれと壊してみたのだが、どうだ。まあ今はいい。こちらもまだ全ての薪をくべてはいないからな。おや、お食事はもう終わりですか？我が友を前にしては何を食っても飢えるばかりよ。加えてそちらも食欲はないようだ。友らしき行いとやらを一度は試すかと付き合ったが、やはりお前と俺はこうではないらしい。退屈な晩餐に招いた詫びをしよう。俺は以前、アシエンからこの体を取り戻すまで別人の肉体を使っていた。なかなかに学ぶことも多かったぞ。異なる体躯で戦うからこそ己が癖も見えてくる。強さというものは魂に宿るのか肉体に宿るのか、それを問う機会をお前にも贈ろう。取り戻しに来るがいい。キャンプに戻ったらどんな大惨事が起きてしまうのでしょうか。血みどろの光景を見たくなければ急いで追った方がよろしいかと。私がお送りいたしましょう。Thank you.
さて、派遣団のキャンプはあちらですね。あなたの姿をした殿下もあそこを目指しているはず。追いかけて止めないと何をしでかすやらなのですが。はい、ここからは徒歩でお願いしますね。でないと殿下のご意向に添えませんし。残念、私なんかを相手にしてる時間はありませんよ。あなたの行く手には障害がたくさんあるんです。例えばほら、テンパードになっている兵士です。彼らにはあなたのようにアニマに組みしないものを、つまり無事な生存者を駆逐せよと命令してあります。いつもの体なら相手にもならないでしょうが。さて、お仲間たちを助けるためにせいぜい頑張ってくださいね。
やまあ、さすがに苦戦しましたね。次からむやみに突っ込まず逃げ隠れした方がいいのでは。惨めなネズミみたいに引き続き頑張ってくださいな。
おやまあ、さすがに苦戦しましたね。次からむやみに突っ込まず逃げ隠れした方がいいのでは。惨めなネズミみたいに引き続き頑張ってくださいな。
それじゃあ精神汚染を受けた人はこれで全員保護できたのね。ああ、すでにアルンセンナ殿が中心となって治療も始まっている。治せた者から予備の霊輪も渡していくそうだ。ユルスは彼のテンパード化も解けるでしょうか。そうだな、マグナ・グラキエスで保護した者も合わせるとかなりの数のテンパードを抱えている状態になる。治療は弱っている者から優先的にと聞いているから、彼の番が来るまでまだ時間がかかるかもしれない。だが必ずやり遂げよう。キコーラはとにかくかの者の捜索に専念してくれ。まったく、相棒はどこに行ったんだ。おそらく一度目のエーテル放射の直後に何らかの理由でここを出たんだろうが、あの時はキャンプ中がひどく混乱してたからな。めぼしい手がかりはなしだ。大抵のことはどうにかできてしまう人だけれど心配だね。あれって、なんだ、帰ってきたじゃない。一件落着だな。あの人がそこにいるの？ええ、そのようですが、もしやうまく見えませんか？そうね、さっきのエーテル放射の影響で確かに視界の調子は悪いのだけれど。おかえりなさい。急にいなくなってみんな心配してたのよ。とりあえず無事でよかった。何かあったのか？どうしたの？あんた誰だ？はい、残念ながらブレインジャックは効果切れ。それぞれの体に戻るお時間です。どうもこんにちは。遠路はるばる来ていただいたのにご挨拶が遅くなって申し訳ありません。何せ時間稼ぎをしたかったもので、多勢に無勢のこの状況でどうしたものかと悩んだんですよ。とりあえずテンパードの兵士たちを配備して、それから見逃しておいたネズミたちの巣から精霊水を少々盗んでみたりして、いや効果てきめんでしたね。事前活動お疲れ様です。おかげでこちらは間に合いそうですよ。アニマの力で集めたエーテルが時期必要量に達します。そうすればやっと幕開けとなる。さ
最古で最強の蛮神を使った終末の最悪が。強き神を喰らってお前の仲間も世界も全てを引き裂こう。今度こそ殺したいほど俺を憎めよ。君は引き寄せすぎている。良きものも悪しきものも、最も恐ろしいのは君を中心に渦巻く熱が君のそばにいるものを燃やし尽くしてしまうこと。進むのなら守り抜け。それこそがいつか必ず。ああ、目が覚めたんだね。大丈夫だ。あんたが一番無事じゃなかったんだぞ。動けそう？よかった。駆けつけてくれてありがとね。お帰りなさい。とんでもない事件に巻き込まれたようね。できればゆっくり休ませてあげたいのだけれど、ファダニエルの言葉を信じるなら時間がないみたい。人心地がついたら話を聞かせてもらえるかしら。いよいよバブイルの塔に突入するにあたってね。
気合い入れていきましょう。気合い入れていきましょう。さあ、共に行こう。さあ、行くぞ。ああ、いつでも準備万端だ。出番だな。乗り込もう。くびるなよ。
くびるなよ。邪魔はさせない。もらった。これでも竜騎士なんでね。見くびるなよ。腕の見せ所だな。見くびるなよ。もらった。これでも竜騎士なんでね。
見くびるなよ。見くびるなよ。もらった。邪魔はさせない。そこだ。
もらった。腕の見せ所だな。そう。くびるなよ。腕の見せ所だな。
し出しだ。邪魔はさせない。そこだ、行け。
た血に誓って。邪魔はさせない。これで見せ所だな。バリステ、今はどうか、ただ安らかに。行こう。ゼノスたちはきっとさらに上だ。いいとこなんですよ。させるかよ。から引きずり下ろせ、眠れるゾディアークを。あれは何かが阻んでいる。クルルさん、どうしてここに？防衛機構を作動させました。そう簡単にやらせはしません。
ハイデリンか。死に損ないめ。なら、これで、どうだ。殿下、お付き合いいただきますよ。直接月に渡って封印を破壊します。月にするがいい。なんだ、爆発？アニマはテンパードどもにある命令を下している。それが遂行され始めたのだろう。皇帝が崩御せし時は世のことごとくを巻き込んで順次よと。我が父ならば決して下さぬ命であろうが、あれは所詮父の肉に宿ったまがいもの。先導するのもたやすい。どこまでも人を何だと思ってるのよ。何だっていいんですよ。間もなくみんな死に絶えるんですから。ではさようなら。追いかけてきてくれてもいいですよ。哀れなテンパードとお仲間たちを見捨ててね。ごめんなさい。体を貸してくれたこの子に無理をさせました。どうか手当てをしてあげて。月にはゾディアークが封じられている。そのうち嘆きの海と呼ばれる区画に先ほど彼らが破壊していた封印の要があります。エーテルの流れを操って彼らをその区画から離れた場所へと導きました。そして今は嘆きの海の協力者のもとへ流れ着くようにしてあります。その者と合流を、封印の要とゾディアークをどうか。こっちもまずいな。バブイルの塔や市街地にいたテンパードたちだけでなく、キャンプで保護している奴らまで暴走し始めたらしい。派遣団が必死に抑え込もうとしているようだが、さすがに苦戦してる様子だ。すでにかなりの被害が出ているらしい。ファダニエルが言う通り、見捨てていくしかないってわけ。
君を信じる。君も私たちを信じてくれるかい？それなら必ず救ってみせよう。派遣団の仲間もテンパードにされてしまった人も一人でも多く。こっちを収められたらすぐにお前の後を追う。言うまでもないが気をつけろよ。さすがに月は未踏の地だ。赤き月ダラガブに神が封じられるよりはるか昔、白き月にもまた星の意志になるはずだった神が封じられた。古き人の魂を飲んだその神は今もなお完全な形となる日を夢見て眠っている。どこまでも荒涼とした光景はゆりかごというよりも墓碑のない墓場のようで、聞こえるはずもない嘆きの声と祈りの歌が青き星に昇っていく気がしたものだ。
Thank you.
Thank you.